あもうやだ。ちょっとごめん。座ってて。
ありがとう。やあ姫、今日の動画も楽しんでくれたかな。君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ、俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。